はい、皆さんこんにちは、シャトエのシャタです。目の前こちらがですね、前回ハダニをですね取った、場所なんですけど、葉っぱはないですね。なんでちょっと、まあ、時間も経ったんでちょっとこんな感じになってます。でなんとですね、今日ですね、天敵が届きました。スパイデックスですね。今から見せます。ウィーンガヤーン、スパイデックスチリかぶりダニですね。でこちらはですね、ここに出てしまったハダニ、赤ダニですねを食べてくれます。で、繁殖力も強いそうですね。ただですね、餌がなくなると、どっか行ってしまうんですね。でですね、これがそうだ、オランダで作られてるそうですね。はい、で以前紹介した天敵、スパイカル君とスワルスキー君はですね、餌がないというか昆虫がいなくてもですね、キュウリのなんかこういう汁を吸ったりとかですね、汁は吸わないですねダニとかいなくてもですね、生き続けることができて どんどん増殖したんですけど、これに限ってはハダニがいなくなると死んでしまうので、はい、そこだけ注意が必要ですね。でこちらをですね、ドカーンとですね、3本ですね、約1万8000円分、はい、購入しました。でこのハダニが集中的に出た場所っていうのはですね、ここ以外にもあと3カ所あります。合計4カ所ですね。だから全体的にですね、おそらく転送からですね入ってきてしまったのではないかと。ところで、こちら巻いてきます。で巻くのもですね、いろいろ考えたんですけど、上の方にパッパッパッって、まあ、若干振りかけるとして、本当はでも下の方にかけると多分上に、なんか上に登っていく習性があるような気がするんで、上ちょっと下中心的にで4箇所、これをまあ4等分する感じで巻いていきたいと思いますので、よろしくお願いします。でですね、これはここを回す感じですね。はい、回してポンと、そう、あ、こうなってますね。ほんと振りかけなので、ちょっと葉っぱの上ですよね、見えねえパッとこう葉っぱの上にちょんとこう乗せていく感じですね。見えてますかね、多分見えてないんだろうな、こうね、ずっとこんな感じですね。あ、自分にもかかりますよね。これダニアレルギーの人はやばいですよねこの辺ですね。ちょっとこの際とか結構ですね、多分ちょっと怖いんですよね。こっち側に残ってる可能性、残ってたっていう可能性が高いんで、だからこの辺もちょっとしっかりかけてってですね、下の方重点的にですね。これ実はですね、私使うの初めてなんですよね。この中にはですね、2000頭ですね、あの昆虫が入ってるそうです。なんか葉っぱとかで葉っぱ体っていうのありましたよね。まさにそんな感じですよ、葉っぱ体ですよ。茶っぽいのあるじゃないですか、これおがくずなんですよ。そう、これはダニじゃないんですよ。これ確実に自分にもかかりますね。そこは注意してください。食っちゃいますかね、口の中入っちゃいますよ。はい、着きました。こちらがまた新しい場所ですね。ここいますね、確実にいますね。無事にいなくなりました。でこれはもったいないんで下にこう置いておきます。ちょっとこういった置いておくはですね、何日かかけて外に出てきますんで、ここで2本目、はい、2本目、ウィーンガシェーはい、こちらですね。はい、巻いていきます。はい、これおがくずが中に入ってるんで、結構開けた瞬間なんか懐かしい、昔カブトムシとか買った時に近所に大工さんがいたんで、ちょっとおがくずもらいに行ったりとかした時の匂いですね。はい、まさに懐かしい、もう30年前の記憶ですかね。はい、が蘇りますと、はい、この辺もカッカッカッとかけてですね、スパイカルと、スワルスキー君よりもですね、ちょっと多少でかいと思うんですよね。ダニを食べるわけですから。